ごきげんよう。高齢者起爆剤講演家の宮崎文隆です。高齢者はこう書いております。起爆剤は普通は起きると書いたり輝くと書いて起爆剤と言わせておりますけれども、昨年の12月私も喜寿になりまして77歳です。で、喜寿の喜の喜ぶというのを書きましてね、みんなに喜んでもらうような情報を発信したいな、喜んだり喜ばれたりとか喜びのコミュニケーションが取れればいいなと思って起爆剤講演家と書いております。さて今日は2024年1月の13日土曜日です。今日も本の3冊シリーズを言っておりますが、その3段目は何でしょうかね。はい、綾小路きみまろさんの中高年登りきってもいないのに下り坂、困ったな、もう下り坂にならないぞ、まだ登っていくぞということを思いながら、今日はですね、これの第4章、ご主人はラブレターを書きましたかという4章の中の小項目を言ってみたいと思います。奥様はヒバゴンですか、座敷わらしですか。 NHKBS2 のご機嫌歌謡小劇団で司会をやらせていただいております。この番組では北は北海道から南は九州まで全国つつうらうらあっちこっちを回っております。最近では愛知県常滑市、埼玉県行田市、滋賀県栗東市、富山県高岡市、広島県庄原市、岩手県二戸市、北海道釧路市、福井県は大井郡高浜町などがあります。あっちこっちそっちあっちと回っておりますと、日本全国いいところが本当にたくさんあります。日本はいいところだなと実感している日々でございます。そして各地にはそれぞれいろいろな文化や言い伝えがあります。例えば広島県の庄原市、ここにはヒバゴンなる謎の生物が生息しておりました。私今三好市から多くしているんですが、隣が庄原市です。ヒバゴンのことはよく知っておりますね。ご主人はヒバゴンご存知ですか。お金を常に貯め続けていないと死んでしまう怪獣、確かウルトラ Q にも登場してきていた。ご主人、それは確かじゃなくて、確かにウルトラ Q に登場していましたが、ヒバゴンではなくてカネゴンです。なんだこれ。カネゴンはなんとなく、どことなく、そこはかとなく貝に似ていました。貝は昔お金として使われていたためかもしれません。今コンビニで弁当の代金を貝で払ってはそれ相応のところに連れて行かれますが、この綺麗な貝の価値がわからぬかなんて言ったところで通用しないのです。ヒバゴンは猿に似てゴリラに似て人間のようでもあるのだそうです。今猿ことご主人も奥様、まだ若かった1970年代に何度か目撃情報があったようです。このヒバゴン、懐かしいネスコのネッシーやヒマラヤの雪男並みに、当時は日本のみならず海外にまで知れ渡ったそうです。奥様いかがですか、ヒバゴンご存知ですか。え、なんとヒバゴンに似ていると言われたことがある。若い頃はヒバゴン姫と言われた。ひょっとして奥様でしたか。ヒバゴンの正体は、奥様がヒバゴンだったのですか。言われてみますと、つま先のあたりとかかかとのあたりとか毛根のあたりなんかがどことなく似ていらっしゃいます。よーく見ないと見えないところですが、でも本当のところ最近は目撃情報がないのだそうです。最初に目撃されてからかれこれ40年、あれから40年、ヒバゴンもすっかり変わってしまったのでしょうか。ところ変わって岩手県の二戸市には座敷わらしがいるそうです。奥様ご存知ですか、座敷わらし。え、座敷にいるのは私。座敷わらしの正体も奥様でしたか。奥様はまあなんとも忙しいですね。でもね、奥様にそのような、あのような座敷わらしのような力があるとはとても思えません。座敷わらしはすごいんです。なんと富と福をもたらしてくれるのです。座敷わらしはわらし、すなわちわらべ、子供なんです。多くは5、6歳の小さな子供で、男の子とも女の子ともあるそうです。おかっぱ頭の子も多いそうです。ですが、です
どうですか。なんとなくイメージが湧きました。ひょっとして奥様の、10年前の姿かもしれませんね。奥様にそのような力があったかどうかは不明ですが。ヒバゴン、有名になりましたね。私たちもキャンプでね、キャッチフレーズにヒバゴンと遊ぼうというキャッチフレーズつけてね、キャンプをやったことがありますがね。いろんな話がいっぱい出てましたね。噂話ですがね。次行ってみたいと思います。夫婦は競走馬みたいなものです。滋賀県の栗東市を訪れましたのは寒い立冬の日でした。寒い立冬の日でした。と言いますのはほんの冗談で、正確な日は忘れましたが、むしろ暖かい日だったと記憶がございます。これの栗東市には栗東トレーニングセンターという経営や競走馬の施設があります。そこでお馬さんたちが日々競走馬としての訓練に明け暮れているわけです。人間だけではないんですね、競走しているのは。思い起こせば私の父親は馬に関する仕事をしておりました。農耕馬の棚付け師だったのです。どこへ行くにも馬に乗っていくような父親で、私の小学校の授業参観にも馬に乗ってやってきました。ここは西部開拓時代のアメリカと思いました。アメリカかと思いました。ほう。おかげで私の子供の頃のあだ名は種馬、あだ名ばっかりで、種馬のようなことは何もしませんでしたが、考えてみますと夫婦なんていうものは競走馬みたいなものです。馬がご主人で騎手が奥様。スタートは皆さんきれいに切ります。あなた、ゴールまで二人三脚で手を携えて走り抜きましょうね。どの方もそのような思いを抱いて出発するのです。ところが1年たち、2年たち、5年たち、15年経つ頃には落馬する騎士もいますし、逃げていく馬もいるのです。幸いにして一緒に走っているご夫婦もスタートから40年も経つと、もう大変。お前、いつまで乗っているんだ。もういい加減俺を自由にしてくれ。何をあなたがまたまたしているから、他のみんなに遅れを取ったじゃないの。こんなんじゃ最後まで走りきれないわ。こんな風になるご夫婦も少なくないのです。出会った頃、奥様は希望で胸が膨らんでいました。あれから40年、今は脂肪で腹が膨らんでおります。出会った頃、ご主人は力こぶで腕が膨らみました。あれから40年。今は小言でほっぺが膨らんでいます。でも本当は幸せで笑顔が膨らむように、いいえ、笑顔が弾けるように頑張っていただきたいのです。そして夫婦二人三脚でゴールまで走り抜いてほしいと願っております。今日は綾小路ひまらさんの中高年、登りきってもいないのに下り坂からお送りしました。ひばごん懐かしいというか、ひばごんやっぱりよく出ますね。そういえば最近もひばごんの話は出てきましたね。またひばごんを再起動させて、また焼き直してというか、また新しくスポットライトを当てようというんでね、ヒバゴンは映画もできておりましたけど、また最近なんかヒバゴンを使った何かしようという動きもあるようです。ヒバゴン、かわいいのか恐ろしいのか、でもなんとなくこう不思議な力があるような、なんか人間に幸せをくれるような、ほわっとした、そんないろんな想像ができますが、まあ、いろんな人がいろんな想像するところが、またひばごんの面白いところではないでしょうか。ひばごん、受けよう。